はい、どうも皆さんこんばんは、おじいです。本日もよろしくお願いします。続きやっていくんですけども、以前ですね、キャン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 吠えて周りの方を困らせていた犬、覚えてますかね。あの子のね、絆がもう満帆になりそうなんですよ。で、多分だけど、あのアナザーストーリーでね、はるかと住んでる別宅の方に犬小屋があるんですよね。でそこで多分犬飼えると思うんだけど、こういうサブストーリーの犬がペットになるのかなと思うので、ちょっと連れて帰りたいなと思います。ちょっと待って、戦いになりそう。よし、お、なんだ、あ、お前仲間になるやつか。まあいいでしょう。なんちゅう顔しとんねん。いいけども、はいはい、わかりました。まあこんな感じでね、新選組の3番隊の組員もね増えていってます。というわけでね、ちょっとこのワンちゃん助けに行きます。ん、おい、何かあったのか。うん、今からちょうどみんなでこの犬を処分しようとしてたのよ。あれ、静かになったはずなんだけど、何度かね、あの骨を上げて相当静かになってたんだよね。ちゃんと待ってたの、吠えずに。今も吠えてないでしょ。なんでだ。何、処分だと。こいつはもう吠えなくなったはずだぞ。殺す必要なんてないはずだ。確かに前より吠えなくなったかもしれないけど、またいつ吠え出すかわからないじゃないの。まあ確かに言われてみればね、まあ、ずっと吠えてたわけだから大丈夫だ。もうこいつは吠えない。そんなこと言い切れないでしょ。それにもうみんなで決めたことなんだから。まあみんなでって君たち3人しかいないけど、どうなんだ。犬とはいえ一つの命だ。もっと真剣に考えてやってくれないか。あなたもしつこいわね。ならあなたがこの犬引き取ってよ。お、その流れ来た。俺が。そうよ、私たちはこの犬がいなくなればいいの。あなたが引き取ってくれるんなら殺す手間も省けるわ。来るか、我が家に。うん、吠える犬。名前何しようかな。どうするの、あんだけ偉そうなこと言って自分で飼うのは嫌なわけ。お前はそれでいいか。うん、わかった。よし、決まりだ。わかった、この犬は俺が引き取る。こんな犬を引き取るなんて変わった人だね。まあこっちは助かるけど、じゃあね。お、ワンチャンイベント来たか、とうとう。これからよろしくな。名前は、そうだな。吠える犬に名前をつけてください。吠えた黒太郎。吠えただな。うん、吠える犬だから。吠えたがペットになりました。よし、これからはお前も家族の一員だ。楽しくやろうな。オッケー。まあ、こんな感じでね、ペットがね、犬3匹、猫3匹だっけな、飼えるらしいんですよ。なので今後もね、こういうペットを助けていって、賑やかなね、街にしようと思いますよ。うん。もう、うってしいな、お前たちは。バガモンが、うっとうしい、うってんだろうが。またお前、もう仲間にばっか。まあいいんだけど、でお前たち使わねえからな、仲間になってもいいけど。ほんとめんどくせえあいつら。でだね、実は今日もう一個行きたいところがあって、僕踊りやってたの覚えてます。以前めちゃむずいなっつって言ってたやつ、これ日舞座ね。で実はここの踊りのお稽古結構僕練習したんですよ。でね、実はさ、披露会、披露宴なんかおすすめされてるんですよね。あの斉藤さん、ついにお披露目をするつもりになったのかしら。そうそう、お披露目会、お披露目会がねあるらしいんだよね。ちなみにお披露目会では吹雪小唄の最難関振り付けを踊っていただきます。っていうことで、ですね、まあ、どういう歌かは、どうしようかな。一応ね、僕、ここに行くまでに、すべてのこう、難易度が3つか4つぐらいあるのかな。4つとも全部1級で終わらせております。なので、今回ね、お披露目会参加しようと思います。ただね、これめっちゃむずいから、ちょっとマイク、
外すね。ちょっと黙っちゃうけど、ごめんね。俺の舞で酔わせてやるよ。ダメだったー。クソ悔しい。いやー、他の踊りね、全部、一級で終わらしたんだけど、いや、難しかったわ、やっぱり。いや、他のも難しかったんだけどね。さらに難しかった。あとさ、まあ、これで日舞座はね、一旦終わりということで、まあ、いいんだけども、ちょっと気になるものがあってさ、それも行きたいんだよね。皆さん、神主覚えてる？神主。あの神主がさ、あ、ここにね、飛脚隊もいるんだよね。飛脚隊。まあ、あれ一旦また今度でいいや。あ、ここにもね、なんか、あ、なになになに、そそかし奥さん。そこ行くお侍さん、はい、どうしました？ん？俺か？ええー、すいませんけども、この辺に財布落ちていませんでしたか？財布見てないね。まあ、拾ったら俺取ってるけどね。ん？財布？ええー、若草色の小さめのお財布なんですけれども、すまないが見てないな。やっぱりそうですよね。しばらく我が家はおかず抜きかしら。あら、困ったな、それは。財布落としたのか？ねえ、そうなんです。私昔からそそっかしくて。八百屋さんに行く途中で財布がないことに気づいたのですけれど。ああ、家族にどう謝ったらいいか。でも探すか、じゃあ。結構な金額入っていたのか？まあ、そこそこ。四、五日分のおかず代ぐらいですかね。でも困りましたわ。旦那が家にお金を入れてくれるまでまだ時間があるし、当分はおかずなしかしらね。
おかずなしか。四五日それが続くのは辛いな。そうよね。体にも良くないだろうし、どなたか余っているお野菜を分けてくださる方がいればいいのだけれど。あれ？これはあれか。財布を探すんじゃなくて野菜くれのパターンか。そんな人いませんよね。はぁ、困ったわ。俺の顔見ながら言うな。困っているようだな。野菜なら家でも作れるし。よし。少しで良ければ分けてやれないこともないぞ。え？本当ですか？ああ、余った野菜で良ければな。ありがとうございます。野菜なら何でも大丈夫です。すいませんがよろしくお願いしますね。オッケーオッケー。いいよいいよ。あげるあげる。あら、お侍様、もしよろしければ今日の分のお野菜を分けていただけないかしら。あげるあげるあげる。いくらでもあげるよ。めちゃめちゃ野菜取ってるからね。何しようかね。まあ、キャベツ今ね、僕100個ぐらいこの間取って、進捗のためにね、うん、100個取らなきゃいけなかったんだけど、それがあるんで、キャベツあげます。これでいいか？あら、美味しそう。これだったらいろいろなおかずが作れそうですわ。ありがとうございました。お侍様のおかげで今日も家族におかずを食べさせてあげることができますわ。これ、受け取ってくださいな。何？活力炭、ありがとう。またお願いいたしますわね。おほほほほ。まあ、絆ですね。なあ、これ、今野菜余ってるからガンガンあげようか。お侍さんからいただいたもの、とっても美味しそうだから何を作るか迷っていますわ。あ、もうできないのかな？一回展開しないと無理っぽいね。あーだね。オッケーオッケー、わかった。文豪の時と同じパターンか。じゃあしゃあねえな。じゃあ、なんか呼んだ？あ、まあ今ちょっとね、こっちが大事。ですね、ここに神主がいて、ここのね、神主商店っていうのが開いたらしいんだよね。それを見たいんだよ。で、なんか、はるかの着物とかも買えるっぽいんだけど、この子誰だ？なんかようわからんの、俺な。あ、何？斉藤さんですよね。斉藤さんだぞ。ああ、そうだが。何？私、この神社で巫女をやってます。あかりと申します。いつも神主さんがお世話になってます。あ、いえいえ、全然全然。いや、こちらこそ。斉藤さんの噂は、神主さんから金々、新選組をやられていたり、借金を引き受けたり、すごい方なんだそうですね。まあ、それほど、別にすごくなんかないさ。私なんかに用事なんかないと思いますけど、もしよければ、お暇な時にでも声かけてくださいね。ああ、これからもよろしくな。巫女の、あかりちゃんね。あかりです。あーんと、絆か。なるほど。わかった。よろしくな、あかり。はいはいはい。何かあるんだろうね、あかりちゃんと。まあ、なんもなさそうだけどね。うん。やん、斉藤さん、その後どうだい？徳は貯めてるかい？徳はね、めちゃめちゃ貯めてるよ。まあ、ぼちぼちだな。俺はあまり信心深くはないが、いわゆる徳のもらえるような行動をしていれば、ご利益はあるような気はしている。そうか、それはよかった。確かに斉藤さん、徳を貯めてるような顔してるもんね。いや、後で見てほしいんだけど、僕、徳めちゃめちゃあるからね。そうか？うん。私はこれでも神主だからね。誰がどれくらいの徳を積んでるかくらい見れば大体見当はつくよ。ほう、さすがだなぁ。あ、そうだ。実は私、お店を始めたんだよね。そう、それが目的なの。え？店？金儲けのためか？いや、言うなれば、徳儲けかな。その人の積んだ徳と引き換えに、身の回りのものを提供できたら便利かなと思って。言ってることがよくわからないんだが、そんなことができるのか？私は神主だからね。まあ、細かいことは気にしなくていいよ。聞いてもにわかには信じられないと思うし。そうだなぁ。まあ、徳が溜まったと思ったら気軽に声をかけてちょうだいよ。うん。これで、神主商店で買い物ができるようになったってことだね。で、お金の代わりに徳を払うってことだ。うん。今の品揃えは大体こんな感じだよ。今ね、これ徳2万5千なんだけど、これ相当いろんなやつを買った上での2万5千なんだよね。あ、着物あるね。着物買ってあげたいんだよな。最高級着物いきなり買ってたらびっくりするかな、はるか。まあ、いいか、買ってあげるか。これ全部買ってあげようか。買える？あ、買えるね。うん。まあ、はるかのためならね。買ってあげましょう。なんかいろいろあるんだな
あ、研磨石、これちょっと欲しかったんだよね。まあ、またでいいや、それは。あと素材か。はいはいはい。蘇生。はははまあ、全然いいです。オッケー。なるほどな。なかなか便利そうだ。でしょ？まあ、うまく利用してちょうだいよ。今後とも5匹に。はいはい。これで神主との絆が、また増えていくわけだ。なるほど。まあ、お参りもしつつね。オッケー。でね、徳の交換っていうのがあって、まあ、いろいろ交換できるんですよ。ほとんど取りました。あ、この辺ちょっとね、内部の変更とかやってないけど、内装か。ほとんどの、徳と交換できるものに関しては、ほぼほぼ取ってる。そうだね。で、ここはね、なんか、徳を取るって感じじゃなくて、この徳を払えば毎回毎回上げてくれるっぽいね。相当取りましたと。じゃ、ちょっとはるかの着物を見に行きたいよね。どんな感じなのか。ちょっと行くか。いや、この間からずっと気になってたんだけどさ。この、そこね、お寺なの。あの、神主がいるとこね、神社。ここでさ、猫とずっと喋ってるやつがいるんだよね。これ、猫パターンかな。これね。ほら。ね。招き猫様、千文ご用意いたしました。どうかこのお金で私めに幸せをお招きください。あ、なんかちょっとやばそうな雰囲気あるな。かわいい。かわいいね。お願いします。お願いします。何をしているんだ？うわぁ、びっくりした。いきなり話しかけないでくださいよ。ん？猫に金をやっていたようだが、一体今のは何だ？あなた知らないんですか？今の猫は尊女そこらの猫ではございません。今の猫は尊女そこら、この子ね。なんと、福を招く、招き猫様なのです。おー。やばい思想を持ってる、目をしている。何？福を招く猫だと？はい。ええー、今みたいに招き猫様にお布施を差し上げるとですね。ぷい。かわいい。おい、そぼ向いたぞ。いいから見ててくださいよ。くる？なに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 ？かわいいね。お？あ！なに？これは、ずいぶん前になくした大切なお守り。やった、すごい、なにそれ。と、こういうふうに服を招いてくれるんですよ。なんだかうさんくさいな。うさんくさいって、何言ってるんですか？実際に今あなた見てたんでしょ？こいつやっとるな、これ。こいつがやっとるな。猫を使って。まあ、信じても信じなくてもいいですけど。今回もありがとうございます、招き猫様。またいつの日かよろしくお願いいたします。いや、かわいい。いや、でもかわいいのはかわいい。なんだろうね。どういう設定なんだろう。ちょっとストーリーがよくわかんないな。あ、サブストーリーなんだ、これも。ペット系は全部サブストーリーなんかな。ちょっと話してみたいね。服を招く猫か。本当だったらすごいことだが、専門くらいやってみようか。専門くらい、やってみよう。ほら、専門だ。服を招いてくれ。何？あれあれあれ、どこ行ったの？持ってっちゃったな。くっ、やはり猫に小判だったか。ん？お、戻ってきた？なになに、どうしたの？かわいいね、よちよち歩いて。なんか持ってきたようだ。え、マジ？シラスをもらった。嬉しいなぁ。ちょっと苦しいわ。千文あったらシラス何匹買えんだ。にゃん。これは、お前にとっては服かもしれんが。あげるあげる。食べたいのね、シラス。あげるよ。あげてあげて。かわいいね。喜んでくれたようだ。
あー、なるほど。こうやって毎回なんかあげるのかな。まあでも可愛いからよし。癒された今ので。で、さっきからずっとさ、新選組の、新選組のって呼んでんだけど、なんなの、なんなの。あ、オッケーオッケー、わかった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 。止めますね、じゃあもう。はいよー。バカモンが。夜になるとなんか敵多い気がするな。感覚かな。そうだそうだ。あの、お量のとこ変えるついでにさ、これずっと八重さん待たせっぱなしなんだよね、ここで。ちょっと一個ぐらいやってみるか。どうせ八重さん一回じゃ終わないでしょ、これ。一回やってみるか。あれ、斉藤さんじゃないか。もしかして手伝ってくれる気になったのかい？いいよ。何すんの？まあ、そんなところだ。そりゃよかったよ。ちょうど斉藤さんに頼みたい案件があってね。最近うちの客を狙った人さらい案件が増えてるんだ。これから借金を回収して回りながら会話の様子を見ておこうと思ってね。ちょっとした揉め事が起こるかもしれないから、斉藤さんにも一緒に来てほしいんだよ。ああ、いいだろう。その女破天荒につき。どんな感じ？おお、もうそこ、巻き込まれそうな雰囲気出てるな。いや、取り越し苦労だったかね。心配してたようなことは何もなくて安心したよ。さあ、回収先は次で最後だよ。フラグ立てたね。そこは旦那さんが借金しててね。まま抜けているけど、結構いい人でさ。奥さんが病気になったからって、うまいもんを食わせて栄養つけてやりたいってね。長年連れ添った奥さんが倒れちまって、もう心配で気が気じゃないなんてことを大泣きしながら言うもんだからさ。まあ仕事は真面目にこなしてるみたいだし、私のところは結構良心的だからね。病気が治るまでは低金利で貸してやってるのさ。なんかちょっと、いやー、わかんない。香ばしい香りはするよね。随分と情に熱いんだな。からかわないでおくれよ。昔ちょっとお世話になった人たちでね。そうなんだ。なんか過去があるんだね、八重さんにも。どんなんかは気になるけどね。幸せになってほしいよね。病弱な女。誰かあの人を助けて。どうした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 。ちょっとおたみさん大丈夫かい？斉藤さん、この人運ぶの手伝ってくれ。ああ、わかった。なんだなんだ？まあ、今話に出てた人なんだろうけどね、多分。どうしたの？言ってごらんなさい。すいません、八重ちゃん、お侍さん、助かりました。そりゃよかった。それにしても一体何があったんだい？それが、さっき知らない借金取りが家に来て、無理やりうちの人を連れて行っちゃったんです。なんで？取り立てたって？善治さん、うちのところ以外からも借金してたのかい？それが、私も寝耳に水の話なんです。うちの人が連れて行かれるときに、私の病気の治療で大金を貸したとか言っていて。おたみさんの病気は栄養不足が原因って話だったろ？だから栄養あるものを食べさせたいってことで、私のところから金を借りたんじゃないか。そうなんです。おかげさまで最近は体の調子も良くなってたし、なんでこうなったのかさっぱりわからないんです。どうにも気な臭いね。もしかして善治さん、騙されたんじゃないかい？騙されたなんて、なんでそんな。どういうことな？最近悪どい手口で荒稼ぎして、事業拡大している金貸し業者がいるみたいでね。あ、この時代でもそういうのあるんだね。弱みを持った人を騙してさ、法外の借金背負わせて、骨の髄まで絞り取ったら、最後は安い賃金で死ぬまで働かせるんだよ。例えば医者とグルになってさ、病気を治すには高価な薬が必要だって言葉巧みに騙して、高金利で借りさせたりしてね。最近そういった案件が多いんだよ。だけど、私一人で全部を見回るのは難しくてね。目の届かないところで悪さをされると手が出せないのさ。弱い人間が食い物にされないようにするために、私に何ができるんだろうね。人は万能じゃない。今できることを全力でやる。まずはそれでいいんじゃないか。まあでも確かにそう。もうどうしようもないもんね、見えないもんは。その通りだね。実は善治さんが連れて行かれたところに少し心当たりがあるんだ。あ、そうなの？斉藤さん悪いけど力を貸してくれないかい？善治さんを助け出したいんだ。方針は私の方から出すからさ。頼むよ。全然いいです。行きますよ。わかった、いいだろう。それで心当たりとは？おそらく連れて行かれたのは鳥羽だと思う。
編纂に困った人を甘い言葉で賭博に誘ってとことん絞り取るのがあいつらの手口なのさ。やあちゃん、うちの人は悪い人間じゃないんです。お金だって真面目に働いてちゃんと返します。だからお願いします、うちの人を助けてください。ちょっとこの旦那さん、僕香ばしいかなーってちょっと思っちゃってたんだけど、いい人なんだね本当に。申し訳ない。分かってるよ、タミさん。必ず助けてくるから。安心して待ってるんだよ。今の装備じゃちょっと心配だからさ。一旦鍛冶屋に戻るよ。斎藤さんも準備ができたら声をかけておくれ。オッケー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 。いつでも行けるけどね。ほいよ。斎藤さん準備はできたかい？ああ、大丈夫だ。あ、大丈夫だ。善治さんが心配だ。急ぐよ。オッケー。っていうことは、ムクロガイかな。あれ？違うか？違うな。どこだこれ。おうおうおう、善治さんよ、どうするつもりだ。借金を返すどころか、バカみたいに増えちまったぞ。そんな、あなたたちが賭博で返せって言うから。あん？俺たちはそんなこと言ってねえよ。お前が返す金が足りないって懇願するから、金を増やす手段を教えてやっただけだろう。好意で掛け金まで貸してやったってのに、運がなかったみてえだな。全部なくなっちまうとはよ。ガハハハハ。で、お前さん、膨れ上がったこの借金、一体どうするつもりだ？そんなこと言われたって、払える金なんてもう一文だってないですよ。しょうがねえな。どうしても払えねえって言うなら行くとこ行って、体で払ってもらうしかねえだろう。あ？そっちの毛があります？これ以上どうする気なんだ。誰か助けてくれ。ちょっとあんたたちいい加減にしな。来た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 。かっけえ。なんかちょっとお似合いだな、二人。なんだ？誰かと思ったら助ねえじゃねえか。今日は一体何の用だ？善治さんをどこに連れて行く気ない？その人は私の客でもあるんだ。これ以上理不尽に連れ回すなら許さないよ。へっ、バカ言うんじゃねえよ。こいつは俺たちに多額の借金をしてるんだぜ。払うもん払ってもらわねえとな。人を騙して無理やり借金背負わせてるだけだろ。それにあんたらに善治さんを連れてかれちゃ、こっちはこの先回収できずにおまんま食い上げさ。うるせえな。こっちには証文があるんだ。お前のところの倍以上は貸し付けてんだぞ。お前が何を吠えようがこいつらは俺らのもんだ。やり方は悪いけど、それに騙されんな、善治。いいやつかなんか知らんけど、騙されんな。え？どんな逆どい貸し方してんだか。金さえ払えばあんたたちに文句はないだろ。善治さんの証文、私が全部買い取ってやるよ。ええー、すごいね、八重さん。じゃあ、善治さんの借金なくしてあげた方がよくない？へ。随分と気前のいいこった。タツネ様は言うことが違うぜ。確かに文句はね、払えるもんなら払ってみれよ。もちろん膨れ上がった利子もまとめてな。おい、どうやって金を用意するつもりだ？何、心配なくても大丈夫さ。ちょうどいい場所がそこにあるだろ。待って待って、飛ばする気？マジ？お前、まさか。賭博か。ちょっと俺自信ないなぁ。やったことないんだよ、ギャンブルとか。おいおい、この嬢ちゃんマジかよ。もう8回も連続で当ててやがる。あ、すごいね。しかも掛け金をどんどん釣り上げてるぜ。これが当たれば。たった、また運が続いただけだ。そうそううまくいくわけがねえだろうがよ。いざ、勝負。いちごの蝶。どう？ 9 連続だー。 すげえ。こんなに金が動くところ初めて見たぜ。バカな。こんなことがあってたまるか。ずいぶん盛り上がってるようですね。いいようにやられているようですが、なんか偉そうな男、なんかどんどん出てくる。誰？偉そうな男だこれは倉田様。言っていただければお迎えに上がりましたものを。あの女が例のタツネですか。それで今どのぐらい負けてるのです？すでにここ4日分の売り上げが奴に。ああ、全く呆れますね。明らかな素人相手に何やってるんです？明らかな素人相手か、あの見た目。いいですか？負け分は何としても回収するんですよ。承知いたしました。これタツネが勝てば勝つほど、
周りの気弱な人たちが借金背負わされんじゃねえ。八重のやつすごい投資だな。まるで真剣で切り合ってる時のようだ。大丈夫なんでしょうか。俺にもわからん。八重の勝負感を信じるしかないな。よろしゅうござんすね。入ります。さあ、はったはった。超に全額かけるよ。全額は、バカが調子に乗りやがって。駆け引きのいろはも知らないようですね。そんなに幸運が続くはずもないでしょうに。いや、9回連続続いたらもう信じてあげてもいいんじゃないか。もしくはイカ様を疑うよね。嫌なやつ、ここで決める気だな。何？いざ勝負。え、何？ピンゾロの蝶なんだ。よかったよかった。やったー、すごいぞ、やいちゃん。バカな。なんて勝負感なんだ。ずいぶんとお粗末な結果でしたね。この負け分をあなたたちが何とかしなさい。賭場で人がいなくなるなんて話、よくあることですから。あいつやばいな。あいつが問題だな。お待ちください、倉田様。やるじゃないか。最後は見応えのあるいい勝負だった。斉藤さん、何を勘違いしてるんだい？何？倍掛けだよ。今度は差しで勝負だ。ひえ、もうやめてくれ。さあ、受けるのかい？受けないのかい？この舐めやがって。おお、お前戦いになったら負けるぞ、絶対に。こうなったら構わねえ。全員であいつらを袋叩きにしちまう。ねえ。バカたちが。わかるでしょうよ、この強さ。ああ、かわいそうに潰れちゃうよ。そんなことしてたら。さあ、勝負はついたね。払うも払ってもらうかい。勘弁してくれ。ここにはもう払える金がね、なんとか9回目までの金で許してくれねえか。どの口がほざいてるのさ。あんたたちだって今まで懇願する人を無視して散々金を巻き上げてきたんだろ。私はね、弱い人間を食い物にする奴らがこの世で一番綺麗なんだ。だけどね、私だって鬼じゃないさ。今回の支払い分、善治さんの証文と交換って話なら見逃してあげてもいいんだよ。わかった。それで手を打とう。ほら、これが善治の証文だ。持っていけ。持っていってくださいだろ。確かに受け取ったよ。これで貸し借りはないさ。八重さんかっけえ。八重っちかっけえなぁ。いい女だ。八重ちゃん、本当にありがとう。一時はどうなることかと思ったよ。善治様お人よしだから騙されやすいんだ。何かあったら私に相談しろって言ったろ。今回の件でおたみさんすごく心配してたんだよ。申し訳ねえ。おたみの病気は難病だってあいつらに言われてよ。どうしたらいいのか頭が混乱しちまって。まあいいさ、少し借金は増えちまったけど、あいつらから証文は全部回収できたことだし、あとはゆっくり返済してくれればいいよ。ありがとうね、やいちゃん。この人を無事に連れて帰ってきてくれて、これからは二人で真面目に働いて借金返していくよ。あ、元気になったんだもんね。よかったよかった。あまり無理してまた体壊さないようにね。あ、そうだ。これ少ないけど、おたみさんにうまいもんでも食べさせてやりなよ。こんなに、借金返せって。それで。かたじけない。この恩は一生忘れねえよ。やいちゃん、本当に何から何までありがとう。今回は斉藤さんにも苦労かけたね。約束通りちゃんと報酬を弾ませてもらうよ。何？大したことはしていない。見てるだけだしね。お前の活躍を見ていただけだ。はは、随分謙遜するんだね。前にも言ったろ。私はね、金も恩も借りっぱなしにはしない主義なんだよ。三両。毎回三両くれる。また何かあったら頼むよ、斉藤さん。こう、金払いもいいし、太っ腹だし、なんだろうな。かっけえ女だぜ。いや、はるかんとこさ、急いで行こうと思ってたんだけど、嫌なもん見ちゃったなぁ。なんかね、ここの、うじ茶屋さんの、この女の人、スタッフの女の人ね、
惚れてる女が、惚れてる男がいるんだってさ。で、その惚れてる男から金をね、めっちゃ借りられてるらしいんだよ。金貸してくれ、金貸してくれ、つって。もう騙されてんだよ、多分。多分それのストーリーなんだよね。止めに行くか。どうした、どうした?はぁ?しんすけさん、あなたとはもうお別れしたの。仕事場まで来ないでください。おい、勝手に別れるなんて俺は認めないぞ。金貸してくれる約束はどうなんだよ。おお、こいつすごいな。お金返してくれたことなんてないでしょ?それに見たの、あなたが賭場から出てくるとこ。薬代のためだなんて嘘ついて、絶対別れます。あ、そうそう、親御さんの薬代のために金貸してくれって言ってたんだけど、なんか親御さんが山登りしてんの見たんだって、すみれちゃんは。すごい嘘。うん。なに?じゃじゃーん。お前に振られて傷ついてから慰謝料よこせ。侍とこの店で暴れてやる。そんな無茶苦茶な。おい。そいつが例の交際相手か?来たよ、怖いのが。新選組やね。ハッピーを見てから喧嘩売りや。斎藤さん。なんだお前は。この店の客だ。さてはお前が俺の金づる、いや、すみれをたぶらかしたのか言っちゃってる。言っちゃってる。くそ、ぶつぶしてやる。お前これ、ハッピーを見ろって。三番隊のしかも隊長やぞ。どうやって潰せろ思てんねん、お前は。つくづく最低の野郎だ。いいぜ、来い。クソほど弱い。めちゃめちゃ弱かった。びっくりした。クソほど弱かった。しかも相手素手だった。ひひー、強すぎる。いや、お前が弱すぎんだよな。もう二度とスミレに近づくんじゃねえ。あ、はい、申しません。いや、マジの弱すぎたな。斎藤さん。私なんてお礼を言ったらいいか。本当に助かりました。ありがとうございます。礼には及ばん。俺は女を食い物にしようとする奴が気に食わなかっただけだ。まあ、毎回ね、龍馬をこれで助けてる。確かに。うん。斎藤さん、かっこよすぎですよ。ああ、私いつも変な男ばっかり引っかかっちゃうんです。斎藤さんが本当に私の恋人だったらよかったのに。ん?え?じゃねえ。え?じゃねえんだよ。今日一いい声出さなかった今。え?って。なんて言っても斎藤さんは周りの女性が放っておかないか。うん、客をからかうんじゃない。斎藤さん本当にありがとう。これからもうちの店に顔を出してくださいね。おーとっせー。絆達成しましたね。よかったよかった。まあ、無事でよかったっちゅうことですね。はるか帰るよー。ん?なんだ?なんか新しい展開。あ、おじさんお帰りなさい。あれ?いつもそんなお迎えないのに。お帰りとは言ってくれるけどね。どうしたの?ああ。ただいま、はるか。そういえば、はるか用の着物を手に入れたんだったな。私としては。ああ、着物買ったからか。はいはい。はるか、ほら、お土産だ。どれ渡した?どれ渡した?俺全部買ったよ。え?高級着物。これなんて読むんだろう?森林緑?うん。わあ、かわいい着物。ありがとう。早速着てみるね。あ、かわいいじゃん。いいね、いいね。あ、これめっちゃ似合ってる。後ろのキャベツと同じぐらい。あ、キャベツだっけ?これ里芋だっけな。どうかな?似合うかな?めっちゃ似合ってる。あー、すごく似合うぞ。ほんと?嬉しいな。ふんふんふん。いや、かわいいね、はるか。あれ、はるかの絆ゲージもう溜まりそうだな。はるかも喜んでるようだ。よかったな。多分ね、はるかの絆ももう終わりっぽいね。どうしようかね。おー、いるじゃん、いるじゃん。いるね、吠えた。吠えたよ。どうした、どうした。世話しよう。機嫌そこそこみたいだな。遊んでもらったのか?じゃあ餌あげようかな。ほれ、どうぞ吠えた。たくさん食べろよ。いやあ、すごいね。器用だね、吠えた。よく食べたな。遊びすぎて腹が減ってたんだな。吠えた。見送ってくれてんの。これがね、一番いい犬小屋。クソでかいよね。うん、あれ吠えた、どこ行った?あ、後ろにいた。
かいね。はい。というわけで、いいショットが撮れました。まあ、というわけでね、今回はこの辺で終わりにしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。本日もありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。じゃあね。バイバーイ。